なんで誘拐バスがコールセンターと一言をやるかって、言われるかは分かりませんが、商店街が活性化すれば街も活性化する、今も活性化するという形で巡回バスもいきなり、他に何かやれる事業がないかということで、いろいろなことを模索する事業を国からの支援グループとして実施されていました。それでいろいろなところに手をつけて、コールセンターというところもあるんじゃないかということでの、手探り状態での今、こうしたことになっています。皆さんの中には、すぐコールセンターが来て、自分たちの仕事があるんじゃないかなと、期待されて来られた方も中にはあるかなと思いますが、残念ながら今現在、コールセンターの技術の話は、私どもにはありません。それは、今日、大臣として出席していただいている、行政の方々に、これらの現状をきちんと伝えて、雇用はあるんだよ、その現状を見ていただいて、企業の誘致、またコールセンター関係の誘致をぜひ進めていただきたいなということで、それを特にお願いしたくて、ここにご来賓としてお招きいたしました。